ガチガチですね。ガチですね。ガチの集計です。今日の今日まで一切集計しなかったなんでか知ってる？怖いからただね、私途中でツイッターもやり始めましてね、ツイッターのリツイート、皆さん見ていただいていると思うんですが、私お友達原口秋元さんいらっしゃったりとか、いろいろお仕事で絡まして、ね、その中の宮崎さんだったっていうのもあったんですけども、まあ、いろいろ協力していただいたりとか、あとインスタグラムもいろいろこう本当にたくさん、見ていただいて、フォロワーを増やさせていただきました。そしてフェイスブックはですね、もう5年やらせていただいている中で、大好きな花子していただいて、一気にフォロワーが増えましてですね、本当に一人一人のこの思いをかみしめながら見なかったんですねいいね押してくれてるわということで、今日の機能で見ませんでした。リアルなね、報告をしたいと思います。まずイベントページをですね作らせていただきました、大好き花子。こちらの、最終数字がですね、いいね325いいねいただきました。みんなが一個一個してくれた、はい、普通の毎日の投稿のいいねじゃなくて、そうなんです、イベントページのいいね325いいね。これ多分すごいんですよ、実際はすごいんですよ。すごいのかな、ね、すごいすごいの。プロとかだったらまた別だけど、だからね、プロって何、プロ何今のちょっと間違えました。なんていうか、やっぱ発信力が全然違うじゃないですか、ね、僕ら主導だけのこの拡散でこれだけ広がるっていうのは、僕はすごいと思います、ね、びっくりしたね、うん、本当ありがとう。でその一人一人の方に、うん、花子さんがいついつメールしてるんですよね。してますね。それすごいなって思います。もらってない方いません？ドキドキしちゃった今。すごい、そこがすごいです。いやもう大切にやるっていう担当だったんですからね。はい、で、まあ、リアルに Facebook の、私の Facebook でもいただいたのは132というので、まあ、これもあるかなと。あと、Instagram がですね、これ、600。いいねをいただいてます。はい、結構多いですね。で、あとまあ、写真を撮っていた桜鉄さんなんかは、30ぐらいいただいていて、1回のフェスでね、うん、もう一気に社長と一緒に集合写真撮ったんですか。あれ数えたんですよ、一応見せた。だって大好きなこと、いや大好きなこと載ってるしと思ったいやそれだってすごい人数だったからね、というのでありました。そして、反応の方はですね、こちら20ぐらいいただいておりまして、写真含めてもすごい数です、うん。はい、そして、まあ、こちらに撮ったライブハウスで撮ったのも、5、6枚いただいているんですが、本当になんかこう一枚一枚の思いがたくさん詰まって、まあ皆さん今の通常を聞いてね、1万は言ってないのかとかでもみんなの心は1万票あ、誰だ。チームしめちこちゃんでね、うん、歌わせていただいた時のね、レンダのね、時も、これも、実は15ぐらいいただいてまして、写真がね、すごかったですからね。その場でさ、うん、やってくれてたもんね。うん、そう。あと、その流れでね、洗い出す来ていただいたりとか、この中でですね、撮った、集計がですね、だからドロミロードですね。ボン。2840でございます。本当にまあ、確かにですね、1万人っていうのはもちろん皆さん、行くかよなんて、心のところで思ったと思うんですね。その部分では、うん、1万っていう結果良かったんですよ。多分、1000を目指してたら、うん、2800は行ってないと思うので。行ってないね。で5000だとちょっとリアルじゃないですか。リアルだね。狙いに行ってる感があるから。そうなんですよね。僕も迷ったんですけどね、1万か1000かで、やっぱ1000はね、可能性あると思うし、うん、あるね、うん、おかげさまでなってね、やっぱその難しいところを狙うってことが大事かなと思って、うん、でもあれですか、大好き花子は、はい、大好き花子は、うん、終わるんですよ。そうですね、大好き花子としては、1万いかなかったんで終わりになります。チーンって感じですけど終わりですよ、だって1万円。
なんだ、まあいいよ、いただいちゃった。明日から。ね、でも本当にこの年間でですね、4枚、アルバムを作りまして、もういいほとんど一発撮りで、実は撮りまして、でその中でですね、皆さんにたくさん知っていただいたってことは非常に私たちとてもこれからの音楽道をですね、また進めていけるんじゃないかなってすごく感じています。本当に心から感謝します。ありがとうございました。でですね、今日は先ほどアンコールいただきましたので最後に披露したいと思うんですけども、その前にですね、何度も名前が出ている大助花子の中の詩をかなり書いていただいてます。さっき最後に歌ったルルルもそうですし、花子さんが泣くぐらいの素晴らしい詩を書いていただいている宮崎さんが今日は聞きに来ていただいてますので、ちょっと一言お話をしていただけるということなのでご紹介したいと思います。宮崎信子さん、お願いします。